おはようございます。アメリカ縦断3日目でして、これからサイゴン駅からニャちゃんに向かいます。最初のなんていうか1泊目はニャちゃんに向かいます。よいしょ。おベトナムの電車初めて乗りますけど、なんていうかはっきり言って汚いですね。すごい汚いな。あとまあサイゴン駅っていう一二を争うだろうでかい駅なのに、なんかすごいオープンですね、よく言えば。面白いなぁ。さて、なんかあんま車体の外を掃除するって習慣がないんですかね。ちょっと汚れてるけど、あ、僕の7号車両はこちらです。Hi, Sir Joe. Here. 僕は、ルーム4のシートルーム4って書いてありますね。シート25。これか、ルーム4って書いてあったのに、シート25、これですね。4人部屋となります。ハロー、しんちゃん。とりあえず自分の席を見つけました。ルーム4って書いてあるのに、なぜかルーム7ですね。僕の席は一体どうなってんだろうか。枕と、あとはまあ簡単な毛布みたいな掛け布団があって、ここは何もないですね。電光が、電気があって、意外と24度、東南アジアってめちゃくちゃエアコン効かせる国多いと思うんですけど、ベトナムはそんなにエアコン効かせないですね。やっぱ社会主義国だから電気が少なかったのかな。あとはまあこのキャビンの下はトランクは一つは余裕で入るぐらいですね。これ上の席になっちゃうとトランクどこに置くんだろう。外はめっちゃ売店とかが暇のある感じです。なんかすごい埃っぽいですね、いろいろと。でもまあ東南アジアに来たって感じがしてすごい面白いです。ですね、これはいわゆるベトナム統一鉄道の南北線の SE22 という便です。ホーチミンから出てる便で、次はニャチャーンというところに行きます。ニャチャーン自体はですね、ベトナムで、まあ、都市圏をいくつかに分けたとしたら4番目にでかい都市でして、結構世界的にリゾート地として有名な町です。そこまで結構時間がかかりましてですね、5時間42分僕はこの寝台列車に揺られていく形です。で、411キロですね。それだけの距離を5時間42分かけていきます。 SE22 は10時25分、午前10時25分発、18時7分午後ですね、着という形になりま す、ね。あ、出発するのかな。というわけで行ってきます。
Chỉ đường đối với khách của liên quan ASEAN, khi đầu với khách
trước khi xuống tàu, tránh nhầm lẫn hoặc bỏ quên lại trên toa. Và tàu mang số hiệu SD22 đang trên đường đưa quý khách về đến ga Dĩ An. Kính mời quý khách có vé xuống ga Dĩ An hãy kiểm tra lại hành lý trên trang của mình một lần nữa cho đầy đủ trước khi xuống tàu, tránh nhầm lẫn hoặc bỏ quên lại trên toa. です。めちゃくちゃ順調でしたね。今どんな印象の宮古は着きました。まあ最後から1時間くらいですかね。驚いたのか。今下
下の席なんですけど、絶対にチケット持ってないだろう、おばさんが入ってきて、まあ今ここにサンダルありますけど、上にスーッて入ってったら風で寝てんですよね。これ許されんのかな。一応車掌さんチケット見せるタイミングがあったんですけど、どうするつもりなんですかね。絶対に持ってなさそうな雰囲気でしたけど、まあ、持ってたら失礼なんですけどね、はい、だけどあと5時間ぐらいこの電車に乗ります。お疲れ様です。今ドンナイショーのロンカインっていう駅を通り過ぎたところです。サイゴンホーチミン出て2時間ぐらいですね。で、さっきまで僕の上のベッドにいたお子さんはチケット持った人によって、チケット持った人によって、まあ、どっかに行かされてしまいましたけど、なんかですね、ここ4人部屋のはずなのに今5人いるんですよ。よくもあるかも。めちゃくちゃ適当ですね。しかもあそこら辺の荷物、誰か知らないけど、ここにいる人じゃない人が荷物を置いて出て行っちゃったし、なんかちゃんとチケットの代金払って席取ってるのはちょっとバカらしく感じるのは気のせいです。まあ、気にしないって空いてたら使うっていう方式みたいです。あと4時間ぐらい、この電車に乗ります。コンセントがですね、これ一つしかなくてちょっと不便なんですけど、携帯充電ぐらいはできたから、まあ、助かりました。さっきから揺れがひどくてですね、これすごい気持ちが悪いです。ただ時刻が意外と正確ですね。割と今のところホーチミンの最後に出てから、3、4時間を経つんですけど、ずっと順調に来てる。このままだとねっちゃんも順調に時間通り着くんじゃないかなと感じします。Thank you.
Rồi mấy anh dùng mì que không nè, mì que nóng hổi nè. Rồi mời khách mình dùng mì que nóng hổi nè. Mì que em ơi, nóng hổi, ngon luôn. Ăn thử cho biết.先ほどの駅でですね、僕の隣に座ってた人たちみんないなくなっちゃった。4人部屋なのに1人です。まあ快適っちゃ快適ですけど、なんかちょっとつまんないなって感じもします。面白いのがですね、自動ドアなんですけどめちゃくちゃ遅いんです。というのと、あとトイレがこういう感じです。あんま綺麗とは言えない感じですけど、あとびっくりしたのが紙ないんですよ。紙なくて、多分自分で持ってこいってことなんでしょうね。これはちょっとなかなか想像がつかないです。
いやー、にゃちゃん駅に着きました。今18時17分ですね。あ、ちょうど10分遅れ、ちょうど10分か。意外と全然遅れなかったですね。なんか来るとき5時間で着くのかなと思う、5時間42分で着くかなと思ってたら、僕見間違えてまして、時刻表7時間42分かかりました。まあ10分遅れたから7時間52分、まあ8時間ぐらいこのベトナム統一鉄道に揺られて、ベトナムの第4の都市でありますニャチャンに着きました。結構駅は栄えてますね。下手すると西郷駅より栄えてる感じですけどね。結構駅自体は西郷駅より立派な感じがします。あ、でももうここ出ちゃうんだ。待ち受けとかないのかな。これがガニャチャンですね。ニャチャン駅です。さて、まあじゃあちょっとホテルに向かいます。姉ちゃんで一泊するホテル、インパールコンドテルです。すごいタワー型ですね。もうあっちはもうあのすぐニャちゃんのビーチって感じです。あのビンパールってあのすごい結構でかいベトナムの高級ホテルチェーンで、このニャちゃんがメインなんですよね。ニャちゃんって島一つ持ってて、あのもうリゾートアイランド IR で、開発しているような感じのそういうリゾート系の会社です。一度泊まってみたかったんで、ちょっと今回はビンパールを予約してみました。入ってみます。あ、というわけでビンパールの部屋に着きました。結構広い、いい感じですね。これで1万円しかしないんですよ。すごい安めだなと思います。安いっていうかコスパがいいって言えばいいですかね。21階の部屋なんで、綺麗ですね。あそこがニャちゃんの川なんですね。この感じで1万円だとやっぱりお得ですね。ベトナムはやっぱりちょっとインターナショナルブランドのものが高くて、ローカルのものがちょっと安いって傾向が割となんか前から強いようなイメージがあるんですよね。ベトナム料理とかも安いのに、あのアメリカとかフランスとかあっちの料理系になるといきなり高くなるみたいな、なんかそういうところがベトナムはある気がするんですけど、あれ、ここにこうやって IH のコンロがあるから食器とかあるのかと思ったら、そういうのはないんですね。なるほど。というわけで、まあここは一泊だけしてですね、明日はあの夜行便で夕方の6時からダナに向けて行っちゃうので、とりあえず一泊だけです。はい、いやーちょっとこれ面白いですね。これバスローブなんですけど、すごいカラフル。男も女もこれ着るってことですね。しかもなんかすごい柔らかい素材だな。なんだろう、絹とかではないんですけどね。いやごめんなさい、なんかこんなバスローブ初めて見たんで思わず撮っちゃいました。
にゃちゃんのビーチです。さっきのビンパールから徒歩1分ぐらいのところのビーチがあったんで来てみたんですけど、なんか3週間前に行ってたプーケットに比べるとだいぶ静かでおとなしい感じですね。あんまりお客さんはいないです。っていうのもなんかさっきから思ってんですけど、ちょっと涼しいなと思いまして、ですね、まあ、多分400キロぐらいベトナムから、ベトナムじゃない、ホーチミンから上がってきたからだと思うんですけど、気温がなんか下がってる感じします。まあ気温見たら24度でして、まあホーチミン30度ぐらいが普通だったから、やっぱりまあ夜だってこと考えても5度ぐらいはちょっと下がっちゃってる感じですね。まあ確かにこの気温だと海には入らないだろうなっていう感じはします。プーケットはもっと南ですからね、タイでも中でも南の方ですから、常夏って感じでやっぱり海に入る気温ですけど、今ちょっとレストランに向かって歩いてるんですけど、あとやっぱホーチミンから来てみてすごい今感じてることはですね、はっきり言って街が全体的に暗いです。このニャチャンビーチの近くの一帯は一応繁華街で高級ホテルが立ち並ぶいいエリアなんですけれども、正直めちゃくちゃ暗いですよね。まだ夜の今7時半とかそんなもんなんですけれども、めちゃくちゃ暗いですね。やっぱこれはなんか新興国感がまだちょっとあるかもしれないです。人はいっぱいいるのに街明かりが暗い、まあ、新興国感っていうか、なんかやっぱキューバとかに行った時にも感じるような社会主義国感がちょっと感じますね。こんだけ人が経済活動してるのに街が暗いっていう、なんかちょっと面白い感じになってます。ちょっとですね、これからベトナムに駐在してる先輩が教えてくれたニャチャンで一番美味しいイタリア料理屋さんに行ってみようと思います。というわけで、教えてもらったラカーラグストイタリアノっていうイタリア料理屋さんに来てみました。めちゃくちゃあれですね、メニュー見ててもそうなんですけど、ワインが全部イタリアワインだったりとか、メニュー見てても全然ローカライズされてない系のイタリア料理屋さんですね。でまずサラダ、これを頼んでみました。チェリートマトとラチェッテラッタだっけな、あのブラータみたいなあのチーズを混ぜたような、サラダですね。美味しそう。ちょっといただきます。あ、オリーブがすごい入ってますね。めちゃくちゃオリーブが入ってます。あ、こうやってどかしたらオリーブだらけなんだ。で、このチェリートマトが、うん、美味しい。まあ、チーズも美味しい。セロリみたいなのが入ってますね。あ、これも美味しいや。前菜でこれだとめちゃくちゃ期待できそうですね、他のやつも。あとこれはグラスの白ですね。
と香りが弱いんですけど、やっぱ暑い国だからこういうすごいさっぱりした感じのがいいんでしょうね。ソーヴィニヨン系のがかなり強いです。で他になんか多分何種類か混ぜてる感じですね。はい、次来たのはラビオリですね。うまそう。いただきます。ローカルのエビを使ったラビオリでエビをすり身にしてラビオリに包んでますね。美味しいな。でズッキーニのソースで、うん、めちゃくちゃ美味しい。これメインでもいいぐらい美味しいですね。ズッキーニの中に胡椒の粒がちょっと入ってて、それがすごいいい感じにインパクト作ってますね。あとエビまさかすり身になってるとは思わなかったな。もっと生のまま、あのそのままの形で入ってると思ったんですけど、非常に美味しいですね。いい感じです。結構量があったので最後のメイン何にしようかなと思った時にスープにしちゃいました。シーフードスープ、これフィッシュモンクのスープって書いてあったんで、フィッシュモンクってアンコウだよなと思ったんですけど、本当にアンコウだそうです。アンコウとイカとかタコ、あとはまあアサリですね、入ってるんですけど、これ全部ローカルの、このニャチャンで取れた、アンコウとかイカだそうです。アンコウとか取れるんですね、ここら辺。あ、なんかオリーブオイルがスープにもすでに入ってるな、これ。いただきます。ああ、めっちゃガーリックの効いたトマトスープ。トマトっていうよりは、コンソメの方が強いですね。うん。あ、シーフードさすがにうまい。やっぱその場で取れたシーフードって美味しいですね。ただあんこをこういうスープで食べるの初めてですね。美味しいのかな。美味しい。あんこの白身の中にこのスープすごい染み込んでますね。でガーリックと香草とちょっとコンソメの効いたトマトスープの味がすごいダイレクトに舌に伝わってきて美味しいです。すごいいいお店ですね、ここ。なんか観光で来てベトナム料理飽きて、なんかヨーロッパ料理食いたいと思った時はめちゃくちゃおすすめのレストランだと思います。ただまあなんていうかですね、正直周りの人はなんか記念日で来たとか、会社の集まりでバースデーパーティーしてるとか、どっか海外から来た観光客が来てるような感じで、一人で寂しく飯食ってるの僕しかいないんです。
そういう意味ではちょっと一人が来づらい場所かもしれないですね。でもすごいおすすめでいいです。で、あのよくも悪くもあのこんなカメラ回しながらマイクつけて話しても誰も僕のこと気にしてないです。そういうのもいい感じに、いい感じなレストランですね。というわけで明日はねちゃんを出ましてですね、次はベトナム第3の都市ダナンに行きます。まあ、本当に日本でいうと名古屋みたいな感じでホーチミンとハノイがあってその中間にあるのがダナンですね。本当日本の名古屋みたいなところだったりします。524キロ、11時間41分かけて夕方の6時14分から出てですね、朝の5時55分に着くという感じです。いやー完全に夜行便ですね。本当アメリカ以来の夜行便。まあでも今回はちゃんとベッドで寝ながら行けるのでそんなに体に負担はないだろうなと思います。はい、というわけでベトナム縦断の3日目はこれで終わりにしたいと思います。ありがとうございました。